がとうございます。田町純情のカップリング曲、赤羽物語、お聴きいただきました。こちらもまたちょっと田町純情とは違った、こうちょっと大人っぽい曲で、僕に本当に大好きな曲です。次に歌わせていただく曲は、実は田町純情の CD の中には、もう一曲収録されている曲がありまして、そちらの曲はこの下町純情、そして赤羽物語の2曲を作っていただきました。作曲家の徳久浩二先生の名曲北へ帰ろうを収録させていただいているんですけれども、もう最初この話をお話をいただいた時はもう本当に自分なんかが歌っていいのかなってすごくもう不安な気持ちだったり恐れ多い気持ちでいっぱいだったんですけれども、しかし歌わせていただくからには一生懸命力いっぱい歌わせていただこうと思い収録させていただきました。本当にこの曲はまだまだ勉強中で、本当にこれからもっともっと、上達できるように、精進してまいりますので、皆様もしよろしければその成長の過程をご一緒に見守っていただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。